切な炎が分かれ出す闇の舞台。今宵また待てろを食わせて、どんな奇跡が起こる。ほとんどが幾度のよう闇の前も僕は大切なずか、愚かな君の計測者クラブに連れ、幕も明けず始まる僕が気づきがなくという意味分を鳴らして、髪を殺し得意が落ちん世界を広げる。所詮これはロンキーちゃん、非科学の前ではハーファーで比重の持ち伸びる。天性、それはどうに忘れられたパトス。どうもまだ今宵こそ酔いの顔を見合わせる、あの怪物を捕まえろ。ほとんどさいつどのかも闇夜の悲劇は君たちのみと、あなたなる君には対面できない。何かが最後で笑ってるぜ、間違いに羊科学という動き目を振り回して、髪の毛なし得意顔真偽を歌っても、所詮これはロンピークロン真の時の前では、ああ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 。怪物はバティナイ、今宵もやつらの地層を狙ってるのさ。本当さ、一度のロボ正義の影には悪がはびこる、透明な主役は死に詰めフラグの先でグランフィナーレを迎えに行こう。僕が羊価格というフィルムに取り付かれて、髪を忘れいつの何か迷宮に迷い込んだ。なんと純粋で愛らしいほどに大型の君たちを、うんちきが未来が襲う。間違いに次感覚というフィルムの流れを聞いておかん、髪を探し諦めいて封じに凄みつけば、さて今宵の怪物的ヴァンパイアの末路は、高いを導き止まる。血と涙の翻訳という氷を振り回して、悪の一人得意顔で落ちて手を語っても、所詮君もドンピークロン真